りだ。なんかさ早速運命小より達人になれそう。早い。何なんだ今の。振り返りくしゃみね。そうね。今隠しています。後ろからください。なんでみんなそんなに出るの？ああ。なんかね、あのやつみたい。はい。だって出そうだったらダメだとくしゃみがちっちゃくて。